いたしますと、肺や心臓を痛めるため、このように呼吸の調節を行うのでございます。この磯笛は日本の音風景100選に選ばれており、その愛情を帯びた響きから、海の嘆き、または磯嘆きとも呼ばれております。波のまにまに見え隠れする海女たちの姿を眺めておりますと、渚を洗う波のコーラスに混じって、千鳥の鳴く音のような磯笛が聞こえてまいります。